ああ、よかった。来てくれたか。状況に進展があった。エージェントの一人がレイダーに捕まった。コードネームはブラックバード。すでに殺されたと思っていたエージェントだ。オーガスタの隠れ家で。デズデモーナは信じがたい希望を捨てようとしないな。一つはブラックバードが生きている。もう一つは彼はオーガスタが攻撃された時、人造人間に何が起きたか知っているというものだ。それで彼女は君に無駄骨を折ってほしいと。本当に無駄骨になるのか？思い込みばかりつなげても期待している結果はまず得られない。見つかるのは死体だけだと思うが、詳しいことは受け渡し場所に行けばわかる。レーダーが人質を生かしておくなんて話は聞いたことがない。だが助けに行くなら気をつけてくれ。ハムが君に会いたいらしい。彼女は理由を説明したけど、俺には分からなかった。今、たくさんの人造人間がいる。本当に危ない状況よ。
オーガスタの生き残りだったブラックバードは死んだ。人造人間の居場所に関する情報は見つからなかった。予想通りだ。とりあえず君が無事でよかった。次はデズデモーナも私の意見を聞いてくれるかもな。この教訓が今後の任務に役立つことを願っている。これで失礼するよ。